なぜ早期1月からの学習が必要なのか、こちらについてお話ししていきます。大学受験に向けて、だいたい高校3年生の春から受験をする方が多いと思うんですけれども、もう高校2年生のうちからどんどん勉強を始める方も少なくありません。例えば上位層、他の受験生に先を差をつける、それから、難関大に確実に合格するために夏までに基礎を固める、この2つの目標をクリアするためには高校2年生の秋、ちょうど今の時期から学習をスタートすることが必要となります。年間学習スケジュールの立て方について、高校2年生の秋、これから受験学年になるという皆様に、僕の経験を踏まえてお伝えしていこうと思います。特に重要な英語と数学は、東京大学の入試でも、それから他の難関大学の入試でもかなり配点が大きい科目になります。ですから英語と数学を高校3年の春までにある程度固めておきたかったと。高校3年生の春の段階、他の受験生が勉強を始める段階で、すでに英語と数学をある程度固めていればスタートダッシュが切れるかなというふうに考えて